ニュースをお伝えします。朝鮮民主主義人民共和国創建69周年に際して偉大なキム・イルソン主席の普及の著作、ネパール記者協会会長の質問に対する回答とアメリカワシントンタイムズ記者団の質問に対する回答の全文がネパールの新聞ノヤ・プラカスとハルパンに載りました。新聞は太陽のように明るく微笑むキム・イルソン主席の写真などを共に載せています。またキム・イルソン主席の普及の著作社会主義教育に関するテーゼ発表40周年にちなんでドイツ判定フォーラムのホームページに著作の全文が載りました。偉大なキム・イルソン主席の普及の著作社会主義教育に関するテーゼ発表40周年にちなんでスイス著村委員会とスイス土思想研究会が共同声明を発表しました。声明は今から40年前の1977年9月5日、キム・イルソン主席は普及の著作社会主義教育に関するテーゼを発表した。著作は資本主義教育制度に比べた社会主義教育制度の優位性をはっきり示していると述べています。朝鮮民主主義人民共和国創建69周年に際してメキシコとロシアで記念の集いと朝鮮の図書写真切手及び手工芸品展がルーマニアとシリアでは応答の集いが行われました。会場に偉大なキム・イルソン主席と偉大なキム・ジョンイル総書記、敬愛する最高指導者キム・ジョンウン元帥の不滅の業績を見せる写真が掲げられていました。また特等村の不粋質の偉人たちの普及の著作自力自強の旗の下力強く進む主著の著村を紹介する本と写真切手朝鮮人民の英知宿る手工芸品が展示されていました。各界名士のほか多数の市民が集いに参加しました。朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会委員で朝鮮民主主義人民共和国国務委員会副委員長のパク・ポンジュ内閣総理が17日、平壌のテコンドー殿堂で第20回テコンドー世界選手権大会に参加した国際武道競技委員会委員長の国際テコンドー連盟リー・ユンソン総裁をはじめ連盟の指導メンバーに会い懇談しました。偉大な金正恩総書記がキム・イルソン総合大学在学中キャンプサイトでの軍事訓練に参加してから55年になることを受け17日平安市の学生たちが黄雲革命史跡地への行軍を行いました。一度キム・イルソン総合大学にある偉大なキム・イルソン主席と偉大な金正恩総書記の銅像に献花し敬意を表しました。行軍の前にスタート式がありました。黄雲革命史跡地についた学生たちが史跡地についての総合的な解説を聞いた後、ゆかりのものと資料、当時の姿そのままの建物を見ました。革命自責碑の前で弁論大会がありました。黄雲革命史跡地はキャンプサイトでの軍事訓練中、金正恩総書記が精力的な思想理論活動でキム・イルソン主席の主体的な軍事思想と理論戦法を全面的に体系づけ、学生たちが戦軍革命の根幹に育つよう正しく導いたところです。第20回テコンドー世界選手権大会が17日、朝鮮民主主義人民共和国の首都平壌で盛大に開幕しました。本大会には朝鮮をはじめ世界の69の国と地域の選手団代表団が参加しました。太陽と大陸を越えてテコンドーの母国に集まった大会参加者を平壌市内の各階層の勤労者がテコンドー聖地館から開幕式場のテコンドー殿堂までの沿道で熱く歓迎しました。朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会委員で朝鮮民主主義人民共和国国務委員会副委員長のパク・ポンジュ内閣総理、朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会委員で朝鮮民主主義人民共和国国務委員会副委員長、党中央委員会副委員長の国家体育指導委員会チェ・リョンヘ委員長と第20回テコンドー世界選手権大会組織委員会委員長の
朝鮮テコンドー委員会キム・ビョンホ委員長、関係者、平壌市内の勤労者が開幕式に参加しました。国際武道競技委員会委員長の国際テコンドー連盟リ・ヨンソン総裁など連盟の執行委員、常設委員会委員長、大陸別連盟委員長、民族協会代表と中朝外交及び国際機構代表部の人など外国人客、各国と地域の選手団と選手権大会のレフェリーが開幕式に参加しました。開幕式では開幕の辞と祝辞がありました。発言した人たちは、大会参加者が正義と平和の理念で高い精神力と技術を余すところなく発揮し、正統テコンドーの技術をさらに発展させ、国際テコンドー連盟の拡大と強化発展に多大な貢献をするものと確信しました。大会参加者の宣誓に次いで、第20回テコンドー選手権大会の開幕を祝う講演がありました。17日、平壌で第26回国際テコンドー連盟総会が開かれました。総会に国際武道競技委員会委員長のリ・ヨンソン総裁をはじめ、国際テコンドー連盟の執行委員、常設委員会委員長、大陸別連盟委員長、民族協会代表、関係者が出席しました。また、朝鮮テコンドー委員会の師範たちがオブザーバーとして参加しました。総会では、第25回国際テコンドー連盟総会以降の活動状況を総括し、2018年の第13回青少年テコンドー世界選手権大会と、第8回同省テコンドー世界選手権大会、2019年の第21回テコンドー世界選手権大会の開催地を決め、連盟規約と競技規定の改定などの文書を採択しました。17日、平壌の人民文化宮殿でインドテコンドー協会会長に朝鮮民主主義人民共和国体育学博士号が授けられました。授与式に関係者と国際武道競技委員会委員長のリ・ヨンソン総裁をはじめ、国際テコンドー連盟の執行委員、大陸別連盟委員長、講談者が出席しました。朝鮮民主主義人民共和国国家学位学食授与委員会の決定が読み上げられた後、連盟の強化とテコンドーの発展に貢献した国際テコンドー連盟執行委員のインドテコンドー協会ラゼンドランバラン会長に体育学博士号が授けられました。共和国の大陸間弾道ロケット装着用の水素爆弾実験の完全成功を受け、ネパール記者協会会長とキム・イルソン、キム・ジョンイル全国ベラルーシ朝鮮人民の友の会常設常務委員会委員長が談話を発表しました。談話は水素爆弾の実験を通じて朝鮮の核兵器の設計及び製作の高度な技術がはっきりと実証された。これは朝鮮の宣言政治のまた一つの勝利だと述べています。アメリカと追従勢力が朝鮮人民軍戦略軍の中長距離戦略弾道ロケット発射訓練に言いがかりをつける国連安全保障理事会の議長声明を採択したことを受け、朝鮮中央通信社が朝鮮民主主義人民共和国外務省スポークスマンにインタビューした内容が13日、国連総会と国連安全保障理事会の公式文書 A71-1017-2017-752号として配布されました。以上をもちましてこの時間のニュースを終わります。アナウンス担当はチェ・ジョンギル・カンソニでした。こちらは朝鮮の声放送です。朝鮮を強国に作った偉人。世界の進歩的な人々は朝鮮を強国の地位に引き上げた偉大な金正日総書記の不滅の業績を称えています。ペル・キム・イルソン・キム・ジョン主義研究会政治責任者は、キム・ジョン日総書記はキム・イルソン主席が創始した主政思想、戦軍思想を豊かに発展させ、朝鮮人民が自主の道、戦軍の道、社会主義の道へと進むよう導いたと言いました。2018
ナイジェリア・キミルソン・キム・ジョン主義研究全国委員会のホームページに載った分、金正日総書記の遺産は、総書記は愛情と信頼の人徳政治で全社会を一つの大家庭に作り、諸村を人民皆が一致団結した政治思想の強国に打ち固めた。総書記が生涯を尽くして成した不滅の業績は、諸村での社会主義運用の勝利を裏打ちする最も貴重な遺産として末永く輝くだろうと述べています。東欧中央アジア地域地思想と戦軍政治研究会国際連合戦軍の旗雑誌編集長のワジム・クジミンさんはこう語りました。всех врагов социализма, социализм скорее выстоял и победил. При товарище Ким Чен Ыре Народная Корея запустила спутник в космос. Стала могучей. 諸村はあらゆる敵対勢力の策動を押し切って社会主義を守り抜き勝利しました。偉大な金正恩総書記の導きのもと、諸村は宇宙に人工衛星を打ち上げ強力な核強国となりました。これらすべては金正恩総書記の正しい導きを抜きにして考えられません。特に敵対勢力の押しつぶし策動の中で限られた資源をもってこれらすべてをやり通したことに驚くばかりです。これは総書記の卓越したリーダーシップあってこそのものでしょう。ドイツ判定フォーラムのホームページには、金正恩総書記は戦軍の旗を高く掲げて重要な軍事力を100倍1000倍に打ち固め、民族万代の繁栄の強力な土台を築いた。国と民族の未来を見通して戦軍革命勝利の歴史を絶えず輝かせる確固たる保証をもたらしたのは総書記の一番の業績である。金正恩総書記が力強く前進させた戦軍革命業は敬愛する金正恩元帥によって勝利を続けている。金正恩総書記は世界人民の心の中に戦軍の太陽として生き続けているという内容の文が載りました。世界の声でした。万里の時代の先駆け。朝鮮人民は帝国主義者の押しつけ活動を反対する一方、万事場を狩る勢いで社会主義強国目指して突き進んでいます。一大一躍はその中で遂げられていますが、陸海運省の局長ホン・スンソルさんはその先駆けの一人です。陸海運省のカン・イルさんの話です。 사람 중심으로 자원들을 비롯해서 생산이 중단됐던 중지보수운동을 새세기 요구에 맞게 昨年、本局長は従業員たちに自力自強の精神を植え付けて操業停止したチョンジンバス工場を新世紀にふさましく増改築し新型バスを生産するという誇らしい成果をもって朝鮮労働党第7回大会を迎えました。国中の自動車の運輸部門を担当した本局長は多くの仕事を抱えて大変忙しいですが、何島の速度が想像されている時代に遅れを取るまいと言って建設現場につきっきりでした。実に局長の役目を果たす一方、設計、資材の引き取り、施工などを手掛け、時にはスコップを取って働きました。その新型バスの生産に必要な資材を賄うため、遠い出張先まで休む暇もなく往来しました。そして局内の一番難しい懸案を率先して引き受けて、その解決のために昼夜を分かたず駆け回りました。足りない物資の自力で賄い、修理工と力を合わせてトラブルを起こした多くのトラックを直してフル稼働させています。また、数十カ所の重要部門への東上南村の貨物輸送を手落ちなく手配して、経済強国づくりと人民生活の向上に大いに貢献しました。ハンさんの話です。 미국과 그 추종 세력들의 경제 봉쇄 태풍이 국대에 이른 지금 우리 앞에는 어렵고도 방대한 갑이 가로놓여 있습니다.
アメリカと追従勢力が一方悪辣に経済を封じ込めようとしている今、難しく膨大な課題が与えられています。しかし共和国の力を誇示し、相次いで連続して打ち上げられる弾道ロケットを思い浮かべると力が湧いてきます。敬愛する最高指導者金正恩元帥の胆力で仕事を展開するならできないことがないという思いで心強いです。私たちはアメリカをやっつける思いで管理局傘下の工場企業の生産能力を高め、自動車をフル稼働させて万里な時代を輝かせるのに大いに貢献したいと思います。自力自強と決死貫徹の精神で万難を排していくホン・スンチョルさんのような万里な時代の先駆けがいて、社会主義強国づくりは一層力強く進められるでしょう。万里な時代の先駆け、陸海運省の局長ホン・スンチョルさんをご紹介しました。